一度しかない青春を全力で駆け抜ける高校生の姿を目に焼き付けてください。それでは踊っていただきましょう。市立船橋高校吹奏楽部ザ・よさこいの皆さんです。どうぞ。皆さんこんにちは。千葉県から参りました市立船橋高校吹奏楽部ザ・よさこいです。トップバッター、高校生のエネルギー、活力をぜひ感じていただきたいと思います。それでは演舞させていただきます。大地の上で